手の切れるような冷たい水で白米を洗います。米研ぎ歌に合わせ調子を取りながらザックザックと米を研ぐ。水を変えてはまた米俳句で送られます。親戚探知、ここで白米は十分に水を吸います。この平の本天蔵では古式と呼ばれる蒸しおけで酒米が蒸され、手作りの酒造りが行われています。